ザーマこんにちは。被害者のトルタラスクでございます。皆さんバイクってご存知でしょうか？中にあれは乗ってるって方もいらっしゃると思うんですけども、バイクなんとタイヤが2つしかないんです。ということは車に比べて安定性に欠けるため危険度が増すわけですね。その代わり車よりも小回りが利くので早く目的地に着けるっていうのはメリットもあるっちゃあるんですけれども、まあ結構危ないわけですよ。生身だしね。にもかかわらずバイクで道を走ってると車からですね、こう幅寄せだったり割り込みだったり危険な運転をされることが多いわけですよ。ただ車から見たバイクってのは交通弱者なわけですよ。まあ例えるならば自転車から見た歩行者くらいの感じですかね。にもかかわらずそういうことされるということで、交通事故が起きた場合割りを食うのはいつもバイクなんですよ。もちろん中にはね本当に悪質なライダーもいますよ。それは総じて断罪されるべき存在なんですけれども、まあでも本当にいくら交通安全に気をつけて運転していても中には避けることができない、避けようのないバイクならではの事故なんかもあるわけですよ。僕も経験があります。というわけで今回ですね、 10-0 100% 相手が悪い交通事故にあった場合の対応についてお話ししたいと思います。やけど、これはもう遡ること約2年前ですかね、2019年の10月の話ですね。スーパーカブ110、まあ、いわゆる小型バイクですね。で、ウーバーイーツの配達をしてた時に僕事故になったんですよ。本当にこれ過失割合で言ったら10-0ですね。相手10だってこっち停止してたんですもん。というわけで詳しいお話をしていきます。まず現場は閑静な住宅街の十字路でした。交差点ですね。信号もありませんでした。で、僕は普通の法定速度で走っていて、前に車が止まっていたんで、その車の後ろについたわけですよ。で、もちろんもうブレーキもしっかり握って、両足をついて停止してました。そしたら、その車が、その向こうの交差点からこう進入してきた車が結構ギリギリだったり曲がりきれなかったんですよ。それを避けようとしてスペースを空けようとしたのかな。前の車が急に後退してきたの。まあ、こっちもバイク乗り始めて結構期間経ってましたから、バックランバーがついて相手が下がってくるって分かったらいますよってこうペッペッってやったりできたんですけど、本当にその時は相手がこうランプつって急にパッてきたもんだから、もう避けることも何もできずにもう当たられまして、逆追突ですよ。でもう本当にその下がってきた車によって僕の前輪とそれから前輪カバーがバキバキバキって巻き込まれて、僕も結構おっおっってなって、その衝撃台で止まったんですけれども、見たら無残ですよ。タイヤカバー破損、それから車体の前面に傷、そしてタイヤが歪みまして、で相手が家族連れでお母さんだったんですけれども、まあ助手席のお父さん、後部座席の子供だったんですけど、で降りてきて大丈夫ですか、すいません本当に見てなくて、翌日も大丈夫ですよ、僕人生初の事故だったんで、あ大丈夫です、めっちゃくちゃもう手とか来ないですよ本当に、危なと思って、今警察呼びますんでつって、相手の人が警察呼んでくれて、その場で警官の人が来てこういろいろ事故対応して、であとは保険皆さんにそれぞれ電話してくださいねってなって解散したんですけど、もちろん相手も僕も相手もそれぞれ連絡先交換して、でとりあえず僕はもうどうしようもないから、とりあえずもうその警官の人から別れた後にもうこれバイク屋さん持って帰らなきゃいけないから運転して帰ったんですけど、まあ、だから後日、まあ、それぞれ保険屋さんとの対応ですね。今回の事故のまとめとしては、僕は停止していた、相手が後退してきてぶつかられた、相手の車の後部と僕のバイクの前面にそれぞれ傷と破損の跡がある、で警察保険屋さんには連絡済みっていう感じだったんですね。で僕バイクでも原付ですからドラレコなんかついてるわけです。なので証拠映像としては相手の車にしかないかなっていう感じなんですけど、その状況で僕も保険屋さんに電話したら、今回の事故話聞かれ、あなたからぶつかったわけじゃないですね、止まってたんですね、じゃあ過失割合10-0なのでこちらから相手側に保証するものが何にもないんです、なのでこちらからは今回はあなたに何もできないので事故対応もご本人様でって言われて何にもしてくれなかったんですね。で調べてみたら結構そういうことあるらしいんですけど、なのでもう自分で対応したんですけど、そっから相手の保険屋さんが代理で電話が何回かかかってきて、で結論から申しますと、今回の事故決着まで約1ヶ月かかりまして、まあ、調べたら交通事故の方が年単位で争うケースなんかも普通にあるということなので、まあ、短い方だと思うんですけれども、その時の相手の対応は非常にクソだったんですよ。まあ、最初にその事故現場での対応のお母さんの対応が非常に誠実というか、大丈夫ですか、怪我ないですかって、こっちが本当に悪かったんです、配達中ですよね、商品大丈夫ですか、もしなんかぐちゃぐちゃだったらこちらお金払いますんでっていう感じだったんで、ああよかった今回の人がそういう人で思ってたら、後日保険屋さんからの対応で相手の言い分が非常にひどくて、まずあなたの停止位置が悪かったからこちらから見えなかった、死角だった、で次に僕はその慰謝料とかは請求できない物損事故扱いなので、ただバイクは壊れちゃってるんですよ、その修理費は払っていただきたいっていうことを主張したら、いやあなたでもその後自転車で配達されてましたよねって、その分お給料もあるんじゃないですか、いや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 、え、まあ、バイクで配達してたからね、そのバイクが使えなくなってしまったんで、僕はウーバーイーツに連絡して、一応その期間限定で配達の方法を原付から自転車に変えて
配達したんですけど、でも自転車の配達なんかたかが知れてるんですよ。特に僕の配達域は坂道が非常に多いので、チャリで非常にきついと。でまあ時期的な問題もありまして、1日に大体500円600円、本当に多くても2000円までしかいかない日々が続いたんですよ。いやそれはおかしいですよと。僕は本当にガンとして譲りませんし、僕は慰謝料が欲しいわけじゃない、ただ単にあなた方によって被った被害、修理費を出してくれればそれでいいって言ってるんですよと。別に怪我してるわけでもないし、慰謝料が欲しいわけで、それ以上のお金は求めてませんと。ただあなた方が僕にしたのはバイクを壊すことになって配達の機械損失を与えられたと。本当だったらそのバイクでね1ヶ月間も配達できればこんぐらい稼ぎさん、本当は僕はそのもうこれまでのね1ヶ月間の売り上げの平均を全部算出して、それ全部送って見てください、1ヶ月にこんだけは稼いでたんですバイクで、今自転車でこんだけですと。それでもお金があるって言いますかと。あなた方の事故のせいでこうなったんですよと。でしかもねドラレコとかついてないんですかと。映像ありますよね、僕止まってたんですよということを言ったら、相手の人はやっぱ車にドラレコがついてなかったので証拠映像がないと。いやじゃあおかしい、じゃあ写真出しますよと。僕はそのバイクの前面のその割れた写真と、あとは相手の車のその傷取っといたんです、それと取って、これでもなおおかしいと言いますかと。でもでも相手はもう5年に来ないでお金は払いませんということで、いやおかしいっていうことは、その押し物が1ヶ月過ぎた後にしびれを切らしたのかな、相手が弁護士にそらしたんですって、お金払いたくないから。そしたらまあその弁護士はもう本当法律の専門家ですから、いやそれはお金払いませんは通りませんと。状況証拠から見てもあなたの供述からして、また相手止まってたんですよねと。あなたが重税で悪いんです、お金は絶対払わなきゃいけません。なので争うべきは払う払わないじゃなくて、いかに少なく抑えるかを争うべきだって、お金を払いませんは通りませんって言われたんですって弁護士から。なので相手が急に手のひらをくるって返してきて、お金じゃ払いますと、いくらですかと。なので僕はそこでまあ人によってはねちょっとごねて分取った人もいるかもしれませんけれども、僕はそんなこと全く望んでなかったんで、とにかくバイクの修理費さえ払ってもらえればそれでいい。でバイク屋さんから出してもらった見積もりプラス機械損失分も出したんで、一応その配達のそれを全部合わせてもろもろ20万、バイクの修理費が10万だったかな確か。で残りは本当にもう10万いかないわけですよ、配達の機械損失は少ないぐらいだったんですけど、それでプラス合計20万円を相手が支払うっていう形で僕も納得して、それで丸く収まったんですね。というわけでですね、今回のこの交通事故は約1ヶ月間で、バイクが直って帰ってくるまでも含めると1ヶ月半かかりまして、非常に長かったですね。学んだのは運もあります、いくらこっちが交通マナー遵守していて、僕ゴールド免許ですから止まっていても避けられない事故もあると。その時に割り置くのはいつもバイクだと。で事故処理の対応はね、相手の性格が非常に大事ということを学びましてね、いやー皆さんもぜひともお気をつけよう。今回僕は運よく体は全く無傷だったので良かったんですけれども、これがねものすごい大型トラックから当たられたりとか、ものすごいスピードだったりとかしたら本当にバイク死んでてもおかしくないので、バイクの皆さんぜひともお気をつけくださいませ。というわけでまた次回の交通事故でお会いしましょう。